で、次にですね、The world has experienced pandemics before. 世界は以前パンデミックを経験してきた。これはこのパンデミックと言ってるのは必ずしも今のコロナだけじゃなくて、パンデミックスって言ってるから、例えばね、パンデミックのはしかとかね、それから HIV とか、そういう類のやつですね。ですからパンデミックスって複数になってですね。あとコレラとか。In the cholera outbreak of 1830s, nearly 3% of Parisians died from the disease in a single month. コレラの場合は1830年のアウトブレイク発生の時には1830年発生の時には1ヶ月でこの病気によってパリの人口の 3% が亡くなっている。At the end of 19th century, around 1 million people may have died from Russian flu. 19世紀の終わりに、約100万人ぐらいの人が、ロシア風邪で亡くなったようだ。それで which some think was caused by coronavirus. これはコロナウイルスが原因だという人もいる。僕は分からなかったのはコロナウイルスというとなんかコロナみたいな印象を言いますけど、ここで言ってるこの記事で言ってるコロナウイルスというのは流行性ウイルス疾患のことを言ってるんですね。The Spanish flu that struck in 1918 killed around 50 million in just a couple of years. これは知りませんでしたけど、スペイン風邪は1918年に襲ったスペイン風邪は2年間でわずか2年間で約5000万人が死んだ。5000万人も亡くなったんですね。でコロナはね、何人死んだかっていうと統計上は500万人かな。でも実際にはね、1000万人とか1500万人って言ってるんですよね。これ今ちょっと見てみますね。なかなか正式な死者は今5500万人ですけど、1000万とか1500万が実際には死んでるみたいですね。それで